ました。でございます。皆さんちょっと、はい、今のお着替えで、はい、
け失礼いたしました。バンドなんで、よしです。僕今ドラム叩けましたけど、はい、今からこれ止まってないですね。今日ね10時ぐらいから飲んでるんですよ。もうベロベロなんですけど、でもね、あの昭和歌謡っていう日で、はい、今令和6年ですよね。はい、でも昭和歌謡っていうね感じですよ。はい、昭和歌謡の日なんです。すいません、堺の皆さん、すいません、申し訳ございません。とりあえずお醍醐とか行きたいなと思ってます。銀河鉄道水ライン今からやります。ぜひ皆さん手拍子とか一緒に歌ってくれたら嬉しいです。よろしくお願いします。僕も、すいません。楽しいですか？
僕らのちっちゃく YMC をやってますからね、はい、できんのできんの できるんですか皆さん、ね、できますよ YMC できるできます皆さん、ね、はい、すいません僕ができてないんですけどすいません頑張ります。皆様3、4
はい、この中途半端な YMCA で皆さん盛り上がっていただいてありがとうございます。すいません、もうあっこひどかったよ。ひどかった。なんやねんと。いや、フラットって全く、いつももっと上手いんですよ。フラットって全く見えなくて、歌詞が、あ、歌詞覚えろっていう話ですね。今日は祭りなんでね、だいぶ酔ってるんでね。酔ってるんです、すいません。もう12時から飲んでまして、今8時、9時、はい、だいぶ押したんですよね、ほんでね。僕ら出番8時やったのに8時半とか、最後のあのプロの人をずっと待ってはるんですよね。もう申し訳ない、もう次の曲で終わりですんで、はい、はい、本当にね、あの、でも次、あの、ええ感じの、あの、メドレーですね。そう。確かに見えへん。そう。で、この昭和歌謡祭、2018年から9年かな、はい、令和に変わる時に出させてもらったんですよ、僕ら。はいはいはい。覚えてます?はい。はい。それからね、コロナ禍を乗り越えて、はい、ね、久しぶりの開催ということで、はい。あ、おめでとうございますというか、ありがとうございます。よろしくお願いします。ありがとうございます。じゃあ、ラスト行きましょうか。よいしょ。はい。消えない手首の傷跡。
¡Suscríbete al canal!